皆さんこんにちは。今回は 1.6 のイベント情報が出たので見ていく感じです。まずはこちらのイベント。初心者復帰者招待イベントなんですが、リンクをシェアするだけで、星玉がもらえます。30個ですが、確定でもらえるのでお忘れなく。期間は27日なのでアプデ日かな、その日の7時までです。貴重な星玉、お忘れなく。続いて星玉のコードですね。アルジェンティ実装時のコードなので、1.6 だと使えないはずです。こちらも一瞬で終わる系なので、ぜひ入力しておきましょう。続いてほ、がメインのイベントだね。25日のデイリー更新で終わりなので、実質は24、クリスマスまでに終わらせないとね。まあ、キリストの誕生日イブだね。こちらは、常設報酬と限定報酬があって、限定報酬は、新しい公演水。そして、2000程度の星玉がもらえるイベントです。全部受け取れているかチェックしておきましょう。進めていくと解放される戦闘チャレンジ。ある程度は限定報酬と被っていますが、こちら単体は工場報酬なので、すべてを今取り切っていなくても後で取り直すのが可能です。時間はかかるので、優先度は決めておきましょう。続いて、ボルダータウンのエキシビション。ボルダータウンの方はほぼと同じ24に終了。疑似価格2倍は本日の時点で終わっていますね。あとはガチャが終わります。26の16時までに。勤労とアルジェンティのお試しは最低でも終わらせておきましょう。また、星4組もこのゲームは育成素材貴重なのでやるのがおすすめ。ということで、ボルダータウンの軽い解説です。お試しキャラが2名いるので基本的に両方使って、サポーターを2枠か、サブアタッカーを入れるのがおすすめ。お試しで火力出せるようにすれば、マックス報酬は狙いやすいです。個人的にはこの虚数のやつが一番難しかったかな。毎バトル回復されるので、ヒーラー入れると遅くなる場合があります。あと、虚数は陰月がやたら SP 使うので火脚4を一時的に調和に装備でもいいかも。あとはカナに、撃破特攻ビルドすると少し早くなるかな。まあ、ブローニャいるならほぼすべてブローニャ低運でクリア可能なはず。ちなみに虚数は3個目が難しいよね。一応適切に祝福さえ取れていれば、ある程度余裕があるはずです。一応全部のやつのおすすめバフです。困ったらこの順に、バフを取っていけば攻略しやすいと思います。ということで 1.6 の配布量を概算しました。ログボは毎回計算めんどいので4回としています。漁港の工場報酬、模擬宇宙の大きいやつが来るので、全部いければ無課金では110回近い石が取れます。そして、課金しているとなんと140回分も狙えそうです。2.0 直前にしてはかなり嬉しいですね。2.0 では、大量にコンテンツ増えそうなのでさらに期待です。ということで、アプデ情報、まずは新ストーリー。前提が、まさかのヤリーロクリアまで。ラフに行っていなくても解放できるのは嬉しいですね。さすが幕開というところかな。新エリア、新州ボス、全部の前提ではあるので。一応前提を無視して挑戦できる機能が来るのですが、詳細不明です。終ボスにも適用されるかはわからない。続いて、ジントルアンメイのピックアップ。ガチャは分かれていて、天井やすり抜け履歴は共有です。新キャラで調和の大注目ルアンメイ。そして、硬くてサブアタッカーや適性も高いアタッカー陣。星4は、弱点を削れば削るほど強くなる量子星4説意。最近はあまり出番はないけど、序盤の救世主なのか。そして、星5クラスに強い低運。正直低運だけを狙ってガチャを回してもいいレベル。今回は普通にルアンメイも来るので、調和が欲しいなら回さない理由がないね。手持ち次第では陣を優先するのもありだと思います。最終的にアタッカーは全属性、最低でも3属性揃えたいからね。公演水ガチャ。こちらもジントルアンメイのモチーフのガチャの天井は共有で、すり抜け履歴も引き継ぎです。
ジュアン・メイモチーフは編集時点では能力不明。星4は調和の同族性バフの惑星。装備してるだけで、全体耐性の上がる孫悟向けの余生。そして、ジンやアーラン特化の秘密の誓い。ジンは HP への依存が高いので。現状、モチーフか秘密の誓い以外だと微妙になりがちです。虚構次第だけど、敵をバッサバッサ倒せるなら倒して率アップの青空でもいいかも。そして、今回はアップでボスグから模擬宇宙開始。最大で4000星玉、そして工場4枚チケット。自素樹脂など、たくさんの報酬が期待できます。この前みたいに、一定ラインまで進めると、知恵の運命が解放ですね。ここで、知恵という運命のコンセプトがようやくはっきりするのかな。こちらはかなり時間がかかるコンテンツですが、報酬おいしい系。続いて虚構です。4週間周期にアップデート。そして、1.6 は2週間後にスタート。見た感じだと工場と限定の2種があるっぽいので。工場も2週後っぽい感じでしょうか。複数を倒しまくるってコンセプトですね。どうなるのか。あとは、工場の方をクリアするとリンクスがもらえます。ついに生存補助が2枚無料で揃う時代に。続いてワンダーペット。生物を創造しようみたいなイベントで。ヘルタのところの犬を操作するシーンもあるようです。報酬は限定500、工場で250。イベントを通して750ももらえるの嬉しいね。前提は、今回の新しいやつでしょうか。そしていつもの10連配布。アプデ期間中ログインと受け取りをお忘れなく。そして、オーナメント2倍が1月10日から。第3世界、というかオーナメント入手解放が前提だね。イベントはしばらく先ですね。イベントについて振り返りはこんな感じで。模擬宇宙のやつは宇宙の郊外の別バージョン。新しい要素や運命、イベントとかも追加ですかね。さっきのペット創造はこちら。生命を作るゲーム。SF という感じ強めかな。クローン作ってるようなもん。そのイベントで、ペペの操作パートもありますね。そして、後半に来るボスイベント。通常モードと、ハードモードがあるので。ハードモードは高難易度好きな人向けっぽい。で、敵ラッシュの虚構。敵がたくさん出るので、知恵キャラの活躍に期待。あとは話した通り、工場でリンクスがもらえるように。見た感じだとボスジェンティは確定っぽいよね。そして、改善についても来てました。まず、デイリーミッションの数が増加して難易度低下。5個から8個になるのかな。長いデイリーか模擬宇宙の2択がなくなるのか見すぎる。そして、軍港も調整で。本日のクエストが撤廃されるようです。その代わり収任務に統一されて、累計開拓力消費の項目だけ消費量ごとに更新されるみたい。どちらにせよ、本日のクエスト系は達成しても受け取り忘れはちらほらあるから。期待ですね。そして、汎用運命素材が追加です。実装記念に夢の涙を150個。紫奇跡素材17個近くになるかな。割と現実的な配布量ですね。奇跡フルに紫111個いるので、6分の1くらいでしょうか。さっきちょっと話してた、素材ステージの調整。ピックアップキャラの素材用のステージが期間限定で緩和なのかな。ラフのゴリラと天女は初めてから少し時間かかるから嬉しいね。ラフくらいで、だいたい開拓ランクが足りなくなるよね。次にナビゲーション。ターゲットと所在地、わかりやすくなるみたい。挑戦用のダンジョンのことを多分指してるんだよね。ただ、完全に緩和ではなく謎解きとか迷路の難易度はある程度据え置きらしい。そういうもんだし、そうでいいと思います。そして、敵情報の表示が調整。これまでその情報見てもあんまり意味ないよね。ってのがちらほらあったので、これは嬉しいですね。アルジェンティとか少しギミックが複雑だったしね。最後、パーティー設定が最大級に。まさかの、ストーリー必要ランク感は、これは嬉しいですね。ラフのところで、露骨に暇な時期ができるからね。そして、高弾機弾が常設に。多分虚構と同じタイプの戦闘のはず。これをベースに作られてそうな印象だった。ということで、アプデ情報をまとめました。以上です。ご視聴ありがとうございました。さようなら。高評価チャンネル登録よろしくお願いします。